副委員長、栃木県体育協会理事長、小岩井昌司様。三田大輝選手、誠におめでとうございます。今回、実績にこのような素晴らしい機会を設けていただき、国内のみならず、世界においても大いに活躍されますこと。おめでとうございました。昨年は皆さんのたくさんの応援もあり、ワールドカップの年間チャンピオン、そして世界選手権での2つの金メダルを獲得することができました。東京オリンピックは延期になってしまいましたが、自分の目標である金メダルとスポーツクライミングのさらなる普及は変わらないので、今自分にできることをしっかりと考え、より高い完成度で最高のパフォーマンスを皆さんに見せられるよう頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。引き続き笑顔でお願いします。笑顔お願いします。